あやめクラウド突破。久保幸子です。出身は長崎県です。家族が仲良く、そして子どもたちが元気いっぱいに成長して、一緒に暮らせることです。畳は日本の文化です。で、畳の上で、昼は食事をとります。テーブルを出して食事をします。夜は、寝るためにあやめを引いて寝ます。あやめクラウド突破。